な人物ですか。どういうことざっくりした。なんでこのタイミングでなんですか。しなんじゃったね。だよね。しなんじゃったね。どう？なんかね、おかしな感じですよ。一人こう、ほわっとしてるようなね。なんかね。うん。あれでしょ、すごくまったりっていうか、すごく、あれだよね、うん、線細い感じではあるんだよね、普段はね。そうそう。俺なんかこう、まあ、俗に言うね、うん、最近、富に支えかれてる、なんていうの、装飾系男子ですか。はいはいはい。それを絵に描いたよ。絵に描いたらああなっちゃったみたいな感じなんですが。が。まあ、ちょっとしたきっかけで、その、別な一面が現れたりするっていう。うんうんうん、そうですね。まあ、あの愉快なキャラクターですよね。そうですね。愉快な、すごく大きくくくったな。まあでも愉快なキャラクターです、ね。魅力的なキャラクターだと思うんですけどね。魅力的ですって、はい。料理が壊滅的に、殺人的に。あ、そうそうそう。そういう設定あるんだね。あ、そうそうそう。それも、うん、料理がね、ダメだとかね。で、これ、あの、篠宮夏樹、キャッチコピーを考えるなら、どんなにしましょうかねっていう。白と黒のエクスタシーですね。天と地とみたいな感じで。それ赤と黒なんですけど。エクスタシー。まあでもそうよね。そうそう。二面性って意味でね。そうそうそう。まあ、まあ真面目な話ね。そうですね。いいんじゃないですか。下野くんそれ歌にできる？白と黒のエクスタシーよ。いけるもんね。やる子やねん。やる子やねん。これマジですげえ。じゃあ、白と黒のエクスタシー。俺ばっか歌っていたい。もういいんですよ。あ、そうですか、うん。歌のプリンス様ですからね。はい、わかりました。では、下野紘さんが歌います。赤と、あ、違う。白と黒のエクスタシー。どうぞ。どっち、つかつ。白と黒、どっち、つかず。そんな曖昧さにエクスタシーを感じる俺なのさ。お前すげえな。あいつすごいのよ。毎週やってんのこんなの。まあちょいちょいやってる、ね。ちょいちょいやってます。ちょいちょいやってます。ちょっとこれ才能開花しちゃったんじゃないのこれ。ちょいちょいやってます。ついに。これシンガーソングライターですからね。すごい。すごい。ゴリの全国デビュー以来ですよ。開花したなっていう感じ。すげえな。びっくりするでしょ。シモンズさん。なんか、結構クオリティ高くて笑っちゃうみたいな感じな。そうそう。ちゃんとしとるやん、みたいな。もう、下回りぐらいして面白い。すごい。素晴らしい。ありがとうございました。いや今日